お待ちしていました。出撃要請の確認をお願いします。今回からの新装備を説明するよ。前回の人型ダークナイトを分析してより効果の高い武器を構築したんだ。ヤマト君には火力を増量したフォトンリボルバーマグナムと反物質パルスの電光波を備えたサイブレードアルファ。最強の俺にぴったりだな。リュウゴ君には即時のパワー最適化によって効果力を引き出すオプティマライフル。ありがてえ。テル君には超光子エンジンのエネルギーを直接攻撃に利用するスペクトルランサーを装備してる。了解、活用させてもらう。みんな頑張って。君も俺が完成させる。ロードバランサー、パラメータ、サイナス。メガトンストラテジーシステム連動、出撃ゲートオープン。一大事ヤマト、出撃する。二手に分かれて索敵を行う。こちらのルートは僕とヤマトとリュウゴの3人、もう一方は雨宮君と桐島さん、早乙女さんのチーム。デール、お前いつから隊長になった。このメンバーでこういう指示が出せるのって僕じゃないのかな。確かにヤマトじゃねえよな、うっせえタコ。ま、元気のねえデールよりはいいか。こちら雨宮、今のところ僕たちの方に異常はないよ。了解、引き続き警戒してくれ。いい感じじゃん、楽勝楽勝。そんなこと言って、前にローグ一機壊したの誰だっけ。頼むからもう壊さないでよ。はぁ、私のおかげでみんな助かったんでしょうか。え、そうだったかな。いいからとっとと行くぞ。
攻撃だ。近くにいる。僕は僕が対処する。援護。分かった。ジュー落ち着いて、反撃に移るよ。落ち着いてるし。敵部隊を発見した。交戦に入る。一人で平気かよ。今単独なんだろ。あなたの数が多い。待たせたな、雨宮。イブシ隊が援護する。向こうはイブシ隊が合流した。なんとかなるだろう。まら、こっちはこっちで仕事しねえとな。戦闘は始まってるよ。うちらも行かないと。ちょっと慌てないでもらえる？なんか興奮しすぎちゃって。ジュン、どうしたの？新しいタイプがいる。人型だ。今度は炎を吐くのかよ。ダークナイトより一回り大きい重量型ですね。強力な火炎ボムを吐き出す機能があるようです。コードネームをバルログとします。炎の魔人バルログか。上等じゃねえか。コセッカケン、ブラマサにさせてもらったぜ。今だ！リモートメガトンパンチ！メガトンパンチ！どうだ！これ
式では落ちん。ベロアギです。十分なデータは取れた。退却せよ。教員、ベローアギです。なぜあのものなのです？力を試している。私の期待に応えられる男か。どうした？恐れながら女王が逃亡しました。何？申し訳ございません。デミルガウラが手引きした模様です。女王ならアーシェムのイルムを遠方からでも検知することは容易にございます。泳がせていればアーシェムにたどり着けるか。それはそうと、シドルが地球を征服したようだよ。我々から逃れて母なる星を襲うとは、因果応報と言うべきか。それは自らの行為を否定していることになるわ、アダム。いや、客観的に見ての話だよ、イブ。派生種は根絶やしにせねばならん。神聖なる我々の根源を汚させはしない。お、サイズの合う服を適当に探しただけだが、案外似合ってるじゃないか。薬は十分か？今んとこ在庫は十分す。今日の分積み込んでおきましたぜ。何をしようとしているの？配達だよ。配達？ああ、集落のみんなに薬やらいろいろな。一緒に来るか？はい。まずは東通りの民家に薬を届けに行く。準備ができたら出発だ。
ビクトリーが出る。みたいだな。少し倒しがいがあってもいいんだが。出やがった。
夢で暮らす。しぶといぜ。うまくいったな。
おや。資材はも…どれも命…だいぶ進んじまったな。行くと早く。ああ、分かってる。何をするの？脊柱病の進行を抑える薬を投与する。俺たちを襲ってきたワーム、いただろう。あいつから取れる。ありがとうね。ばあちゃん！よかった。ばあちゃんがいなくなったら、俺…竜は強い子。ばあちゃん…リクト、いつもありがとう。竜、ばあちゃんな。明日の朝までは持ちそうにない。一緒にいてやれ。え、待ってよ。リクト、なんとかなるんだろう。持ってきた薬、もっといっぱい打ったら長く生きられんだろう。なあ。ダメだ。薬を規定以上打っても効果はない。ばあちゃんだけなんだよ。もう父ちゃんも母ちゃんも弟も死んだ。ばあちゃんが最後の家族なんだよ。ああ、分かってる。ビクト、なんとかしてくれよ。あーちゃんを助けてやってくれよ。すまん、俺にはここまでだ。どうした、気がめいったか。いえ、生きるために必死になっている人の姿を見て、自分はあんなに強く生きたことがあっただろうかと考えました。あんた雰囲気は完全にお嬢様だもんな。行くと、私にも手伝わせてくれませんか。薬を配る仕事。わかった。今日はよく働いてくれたな。疲れたか？平気です。でも、シドルが犯した罪は重いのですね。今日はもう休んだ方がいい。そこのベッドを使ってくれ。俺は上で寝るから大丈夫だ。おやすみ。あの、さっき、もうすぐみんなを救うと言ってましたよね。あれは？なんでもねえよ。おやすみ、ビクト。
何が起こったんですか？レーダーがドラクターを探知した。格納庫へ向かうぞ。接近中っす。出撃の準備バッチリできてますぜ。よし、出るぞ。ローグの整備はバッチリだ。いつでも出撃させられるぜ。出るぞ。ラジャース。ミッションスタート。敵の規模は？レーダーの反応だと、そこそこいるみたいっすね。遊撃部隊だ。殲滅したところで大した収穫はない。できるなら戦闘は避けたい。そうもいかないみたいっす。素材を出してくれよ。こっちも生活がかかってるんでな。ザクはどうせあの子も止まりっしょ。わからんぜ。レジェンダリー隠し持ってる無法者がいないとも限らんぜ。よし、この辺は大体片付いた。そろそろ大詰めって感じっすね。もう一息っす。残りもさっさと片付けるぜ。ガッテンス。が悪いぜ。大臣、あれで行きましょう。チャージは済ませておいたっす。気が利くじゃねえか。メガトロンが
クターの反応なくなったっす。今日もちょろかったっすな。うん、ミッションコンプリートだ。ミッションクリア。Rank up. クゼ正宗を連れてきました。ご苦労様です。あんたは？このシェルターの司令官、マーガレット・ブレクネンです。こんなお嬢ちゃんが司令官だと？あなたとそう変わらないとお見受けしますが。音響記憶操作装置をハッキング。一部の住人の記憶を操作し、自分の存在を偽装した、いわば密入国者です。そうですよね。ほう、そこまで調べがついてるとはな。あなたの目的は何ですか？だから俺も安全なシェルターで暮らしたいわけよ。居住資格を持たない者を受け入れるわけにはいきません。あなたを規定期間拘留した上で追放します。待ってくれ、提案がある。追放より有効活用してみるっていうのはどうだ？どういうことですか？慢性的なパイロット不足、俺がその素質を持っているとしたら？クゼにパイロット適性テストをやらせるとか、まさかあいつをパイロットにするつもりなのか？彼に素質があればですが。マジかよ、気に入らねえな。パイロット試験はこの後シミュレータールームで行います。俺も立ち会わせてもらうぜ。大した腕じゃねえなら認めるわけにはいかねえ。ええ、構いません。それと他のシェルターについても調査を開始します。ローグ部隊は出撃に備えておいてください。シェルターの調査？いよいよ断片データ集めってやつか。もちろん優先すべきは断片データですが、より詳細な情報収集も目的の一つです。そのため今回の調査対象にはエディシアも含まれています。わかった。いずれ他のシェルターについても調査をお願いすると思います。